はい、久々の鉄道動画なんですけども、今宮内駅というところに来てます。こちらはですね、分岐駅って言われてます。信越本線とですね、上越線を分岐させるための駅なんですけどもね、上越線の終着駅っていうことに扱いになってますけども、実際今長岡の方まで両方とも電車行ってますんで、まあ、実質的完全に分岐駅なんですよね。今日はその一つ先の、越後滝谷駅っていうところに向かいますんでね、よろしくお願いします。高架になってますね。さすが上越線ですよね。来ました。今通過の電車の撮影をちょっと逃してしまいましたけども、まあ私のチャンネル駅舎動画なんでですね、まあいいとしましょう。こちらはですね、例の中越地震、山越村がだいぶ被害を受けた地震の時に結構大きな被害を受けまして、2005年の時に建て直した、この待合室建て直したんじゃないかな。でももうだいぶ日が経ってますからね。ちょっと外壁の方は傷んでますね。車なんかちょっとぶつかった跡がある。さあ、早速行ってみましょう。インフォメーションのディスプレイがありますね。やはり上越線発車時刻表を見るとやっぱり朝の通勤と夕方の時間帯はもうびっしりとカバーしますね。さすが上越線という感じです。で、乗車証明書があって、こんな感じですね。周辺にもいろいろありますね。あ、これ長岡の2階の話ですかね。で、中は禁煙です。向こう側にも陸橋がある。窓がすごい高いですよね。うん、素晴らしいですよ。この敷地広くて、もう完全なホームなんかも長いし、幅も開けてますよね。これやっぱすれ違いのためでしょうね。ここの真ん中の幅、多分前になんか線路があったような感じですよね。あちらもなんか一本使ってない線路の幅のスペースがありますね。これどうですか、この陸橋のこの国道17号線と並行してるんですけどもね、すごいですよね。素晴らしい設備でしょ。ホーム長いですよね。いや、すごいですね。分岐してるところなんかもね、たっぷりとスペースが取れますよね。これはすごいわ。
で、ここですね、面白かったの、私、踏切系の YouTuber じゃないから、ほんと残念ですけども、ぜひ踏切やってる YouTuber の方、ここの駅おすすめですよ。ここあれでしたらね、入っちゃいけないんだけども、簡単に降りれちゃいますよね。秋に公園があって、日本海美食旅、新潟庄内ガストロノミー。そういえば庄内の動画1本消しちゃいましたね。また酒田もね、鶴岡もちょっと撮り直しに行かないといけないな。さて、ここら辺もう一つ補足しておくとですね、宮内だとこの辺っていうのは醸造の町って言われてて、醤油だとか味噌だとか酒だとかですね、まあそういうところの製造所が多いところ、まああとは長岡ってそこそこの都市なんですけどもね、宮内からこの辺にかけては農業も盛んですね。じゃあ今日はこの辺で終わるんですけれども、もう一つ私初期の頃の登録者の方覚えてらっしゃるかもしれないですけど、私昭和レトロに関しての、鉄道以外にもそういうのもやってるので、ちょっとレトロ自販機の跡地のお店っていうか、その廃屋になったところをちょっと探してみますんで、まあよろしくお願いします。ここにあったんですよね。